おはようございます。やりますか。やられますか。とりあえず外から中へ攻めていこうかな。こんなんを取っていこうか。インスタでめっちゃおもろいの見つけた。問題はパテの厚みじゃねえな。サビ取る。さあどうしますかな。これはめっちゃしっかりしている。熱い。外周を決めてしまってから中をした方がずれんでいいかな。どこまでやり替えるかな。とりあえず捨ててっか。
ってもうた。やってしまっているじゃないか。切りすぎた。最悪や。もう一気にやる気が失せたなこれ。これはどうにもなんねえな。しょうがない。てっちゃん、ちょっと。いや、バイスだ。なんで。さあ、両端をやり替えました。もう切りすぎちゃった。悔やまれるわ。でもリブはいい感じ。よくわからん形のリブだが、こっちはファンタジャッキのなんか土台になってるっぽい。両端はいい感じにできました。真ん中はまだボロい。裏の感じもいいかな。リブがあっていい感じ。でもってどうしようかな。まあ明日考えよう。